はい、今日はね、コロナ騒ぎいろいろとちょっとね大変ですけどね、今僕がね今どうこの事態にね向き合っているかっていうことをね、お話ししていく内容になってますけども、バイクのこともねちょこちょこ触れながらね、やっていきたいと思います。ぜひね最後まで、ご視聴いただけると嬉しいです。はい、たまっこです。いやー、ほんとバイク乗る機会が減りまして、どうしたもんかなっていうね、皆さん多分同じ感じだと思うんですけどね。どうですか皆さん、外バイクで出てますか？なかなかねやっぱりちょっとツーリングとか、なんかレジャーでねバイク乗ってあの動画上げるってね今ちょっと難しいですよね。この自粛ムードの中ね、自粛ムードっていうかもう緊急事態宣言ですからね。いや本当に YouTube 界隈もねちょっとね僕も2週間3週間ほどねメインの動画はねなかなか上げられず、ロム戦してましたけどね。で中ではちょっとゲーム配信なんかもやってみたりして、ちょっといろいろねなんか活動できないものかなと思って、やってはね見たんですけどね。だから結局最後がね飲み会のや動画がちょっとね本編では最後になっちゃってますけど、どうですかね皆さん、そのやっぱりバイクでね興味持って、見に来てくれる方がすごく多かったんで、なかなかメインと違うことやっちゃうとねっていう葛藤がすごいあって、ああ今日も富士山がめちゃくちゃ綺麗ですね。よいしょ、そうなんですよね。ちょっとその辺ね迷いつつでもあるんですけど、まあいろいろまた活動していこうかなとは思ってるんですけどね。やっぱりねあれですかね、その、まあ、僕の趣味としてまあゲームっていうのもあるんですけど、まあ、ゲームとね、まあ、今年入ってチャンネル名を変えてねDIY なんかも混ぜていこうかなと思って、ちょっとずつやり始めてるんですけど、まあまああれかな、チャンネルの中でやるよりも別枠にした方がいいのかな、どうなんでしょうね。それとも再生リストとかで分けたりとかねできればそれもまたいいのかなとは思うんですけどね。なのでバイク、ゲーム、DIY みたいな3本柱にしようかななんていうのも思ってるんですけどね。今日はねせっかくバイクで仕事ちょっと今 出ましたんで、今日はね皆さんそうテレワークどうですか、進んでますかね。今までねやっぱり会社に出て仕事してたっていう方が大半だと思うんでね、なかなか在宅ワークってなるとね、結構ねどうなんだろうなっていうね、今まで使ってたリビングの一角でねちょっと仕事するって言われてもなかなか大変だと思うんですよね。まあうちなんかもそうなんですけど、やっぱり子供がねいるとどうしてもね仕事の電話してる時にね話しかけられたりとかね、仕事の話してるのがねやっぱ気が散っちゃって集中できないとかっていうのは結構あると思うんですよね。で電話口のねお父さんの会話でこう激高してるのがね家族にバレたりとかね、結構そういうね在宅ワークすることによって今までなかったようなことがね出てきてるっていうことがねあると思うんですけど、まあ、ちょっと僕はねそのリフォーム業界で仕事をしてるんでね、何かちょっとお手伝いできないかななんていうのも思ってて、まあ、遮音のねそのカーテンみたいのとかあったりとか電源をねこう自由にこう
持ってくるようなね、あの細工ができたりとか、あとはそのカウンターがね、折りたたみ式でこうパタってできるような感じでリビングをね圧迫しないようなものとかね、ちょっとそんなことをねいろいろ今考えてて、なんか形にできないかなっていうことも、今進めてるんですけどね、で DIY とかでねそういうのができたらいいじゃないですか。なのでね、バイク乗りながらあの話してはいるんですけど、またちょっとね、DIY 動画みたいな感じでね、やってみてもいいんじゃないかななんてのも思ってますね。どうですかね、皆さんテレワーク何かお悩みありませんかね。こんなの悩んでるとか、そうだな、ちょっとこんなの悩んでるっていうのがあれば、建築のね知識を使って何か相談受けられたら受けてもいいのかなっていうのも思ってたりして、そんなコーナーもあれなのかな、良かったりするのかな。生配信でね質疑っていう感じでね、いいのかもしれないな。まあちょっとねテレワーク関連は今そういう感じで動いていこうかななんていうのも思ってます。それでね、せっかく今日はね、久しぶりにバイクでね、仕事ちょっとやむを得ずバイクで今出てる状態なんですけど、このままね事務所にバイク戻りますんでね、ハンドルが届いてるのをね全然つけられてなかったんですよ。カスタムしてなかったんで、レンサルのねハンドルも届きましたんでね、それちょっとつけていこうかななんて思ってますね。せっかくねバイクがメインのねチャンネルなんでね、バイクのことやらんでどうするっていう感じなんですけどねなのでちょっとその辺やっていこうかななんて思ってますね。やっぱりそのツーリング、みんなで集まってツーリングっていうのがなかなかちょっとこのご時世できないんで、そういうねあのカスタムとかね、その洗車とか、そういうなんか一人で、もともとバイクね、その僕もあの YouTube こうやって立ち上げる前はね本当にぼっちライダーだったんで、それを思えばねもともと一人だったんだなっていうのもありますし、やれることはね結構いろいろあるのかななんていうのもまた考えてますけどね。いや本当にね、こんなに天気いいのにね、奥多摩でも行きたいですね本当、パーッとこういう時は。奥多摩の方にはね僕の付き合いのある材木屋さんがあるんで、ちょっとねそういったところとも話を進めたりしてるんで、そっちに打ち合わせ行く時はねぜひねバイクで行って、あの背景としてね奥多摩峠道ちょっと通りますんでね、撮影する機会チャンスはね、あるとは思うんで、ちょっとそんなところもね進めていきたいかななんて思ってますけどね。そうね、この緊急事態でね学校も今休みじゃないですか。で連休明けね、一応5月の6日までってされてますけど、おそらくこれ終わんないですよね。で本当ね、学生のお子様お持ちのねご家庭なんか本当大変だと思うんですけど、うちもそうなんですけどね、2人いますけどずっと家なんですよ。もうなんか朝ごはん食べたら、食べ終わって片付けたらもう昼ごはんのこと考えなきゃいけなくて、でその連鎖でね朝昼夜ってご飯のことばっかり考えてるっていうような状況になっちゃってて、いや結構ストレスだと思うんですよ。もう本当特にねアクティブに動きたいね方なんかはね本当に大変だと思うんですよね。全部家事とか家事育児で全部埋まっちゃうっていうような状況になってるんで、気抜くところがない状況じゃないですか今。だからねちょっとなんかねそこで僕も今働いてその出てる状態ではあるんですけど、何かねやっぱこうが子どもの学習っていうところでね、なんかできないかなっていうのも思ってて、やっぱりちょっとねそのこの自粛入る前にの動画でもね少しお話ししましたけどね、我が家ではですねコロナがね収束した後、
多分何もやってなかったら本当にね何もないままスタートして、結構コロナ中今実感してるんですけど、この緊急事態宣言入ってからのすごいいろいろ変わってますよね。たかだかまだ1ヶ月経ってないじゃないですか。なのにですよ、激変 してますよね。なんか本当ね、この文化が今変わってるなっていうのを肌で感じられるんで、やっぱちょっとねやっぱうかうかしてられないんですよね多分。コロナ本当うちもあの自分でやってるんで、正直ねこのままやってたら、間違いなくね終わってしまうんで、そっちのね防御策をすごく考えなきゃいけないところでもあるんですけど、特にネット界隈ですよね、やっぱり会えない、オフラインが会えないっていう大きなね条件が今ある中ね、オンライン関連もこう IT がねこう台頭して久しいですけど、さらになんかこう今変わってますよね、オンライン界隈が。オンライン革命っていうかね、強制的に引き起こされてますよね今ね。実は水面下では激流が渦巻いている状況だと思うんですよね今。なのでやっぱりちょっとね、そのうちも本当本業は防御 しながらなんですけど、何か新しいこととかね考えつつやっていかなきゃいけないなと思ってますね。なのでね、まあ、結構その自己啓発本とか今多分売れてると思うんですよ。すごい何かこうね災害とかピンチとかになると哲学書が売れたりとかね、そういったのもありますしね。いや結構やっぱその勉強する時期としてはかなり そういうフェーズなのかななんて今思ってますね。タバコライダー、子供ねいますけど、小4から小5になっちゃってこの間にね、ちょっとねこのままそのまあご多分に漏れずゲーム大好きで今動物の森めっちゃハマってますけどね。この前お話ししたのは、まあ一応タイピングをやれということで、間違いなくパソコン関係 IT 関係はねずっと躍進は続けていくと思うんで、まあインターフェースはねいろいろ変わってくるとは思うんですけど、まあキーボードはまだまだなくならないと思うんで、とりあえずブラインドタッチをね習得させようと今やってますけど、結構タイピングのゲームとかでやるとね意外と楽しんで、なんか覚えてくれてるんで結構おすすめだと思いますね。小学校中学年ぐらいの子にはタイピングちょっと教えるのがおすすめかななんてな思いますけど、それとね、まああとはそのちっちゃい子だ、小学生ぐらいだとねなかなか読書ってやっぱいいと思うんですよ。すごく作者のね追体験が本を通して体験できるっていうのはね、ゲームもね僕すごい好きなんで、追体験させるっていう意味ではねゲームもいいなとは思うんですけど、やっぱ読書ってね専門性がすごく高いですよね。自己啓発とかじゃないにしても小説であったり物語のものであっても、その作者の意図っていうのが結構ダイレクトに入ってるんで、まあすごくねいいと思うんですよね。なのでねちょっと読書習慣を身につけさせようっていうことでね、読書感想文をなんか授業としてね親が与える授業としてちょっとやってもいいのかななんて思ってて、ただね本読んで読書感想書けじゃ絶対やらないんですよ。なのでね今僕児童書ちょっと読もうと思って、ガリバー旅行記をねちょっと読んでるんですけど、まあ大人がね親の方がまずちょっと読んで、親の方の読書感想文をね授業形式でねちょっとやってみようかななんて思ってますね。でまあ読書感想ってこういう風に書くと伝わるよみたいのがね勉強させられれば、絶対やらせるだけじゃ絶対無理じゃないですか勉強やりなさいじゃ絶対やらないんで、何かねちょっと一緒にやろうよっていうことで、やってみようかなって今企んでますね。いろいろその勉強させるっていうのもなかなか大変だと思うんで、ただでもうかうかしてたらね多分このコロナ収束して復活した時に浦島太郎状態になってると思うんですよ間違いなく。この裏の激動っぷりを見るとね、
間違いなく考え方変わってるんで今。なのでね、ちょっとそれをね、準備、今は地下に潜って準備っていうことでね、耐えつつもやってる時期かななんて思いますね。まあそういうことでね、まあ、こうやってね、バイクで外出た時は、GoPro でもってね、こうやってバーッと撮っていくというスタイルでね、またお送りしていきたいと思います。まあまあそういうことでね、本当世の中今大変なことになってますけど、世界はねまだ終わりませんから、続いていくと思うんでね、この収束に向けて、まだ先は見えませんが、どうやってなっていくかね、結局まあ本当ピンチですよ僕も実は、ただ座して死を待つっていうよりもね、前のめりにね、行きたいなと思っております。よいしょ、ちょっと前のめりになりすぎて演出しそうになっちゃった。危ない、いうことでね、また生配信とかそういうのでね、直でねこう視聴者さんとコンタクト取れるっていうのはねすごく楽しいんで、この前もね、そうだ、この前の生配信のせっかく終わろうと思ってたんだけど今この前のね、そう、生配信すごく楽しくって、飲み会をちょっとねやったんですけど、皆さんと話しながらね、こうやっていくっていうのがねすごく面白かったんで、まああれもねやって続けていきたいかなと思いますね。で顔出しもねその時はちょっとしたんですけど、顔出ししてないとね結構最初ドキドキしましたけどね、一回やっちゃうとねまあいいかなっていう感じになったんで、またねオンライン飲み会の時はね、オンライン飲み会生配信の時は顔出ししてやっていきたいなと思っておりますんでね、ぜひぜひその時はよろしくお願いします。それではね、すいませんちょっとなんかグダグダなっちゃいましたけど、またね動画でお会いできればと思います。ご視聴いただきまして誠にありがとうございました。またお会いしましょう。それでは。